したら終わりだよ行こうかじゃあさっきおかえり。椅子作るの？背もたれだけ。背もたれだけ？はい。どうしました？使いました。使いました。全部失礼だったんです。
荒らすって先にやっちゃうっていう先にやって荒らす。なんだよって嫌い。そんなやつ回ってきたよ今すごかったですね。また当たる前に割れてるな当たる前に言われた。当たる前に割れてる。あ、これは。すごいね。もう割れたべだね。ポットハンガー？ハンガーですね。ああ、さっきの。そう、鍋を今夜のみんなのああ、なるほど。鍋をそうそうと思って練習ですとかじゃないでしょ。作る練習。作る練習。で今日デイですよねって言い出すんでしょ。もう完全に帰る。作ったところでもうやだ俺こんなとこ泊まんの。帰る。一番残念ですよ。もうついてますか？着きましたね。もうあったかい。マジで。自分でスタッドレス様子で行けば大丈夫かな。ちょうど行った時にジンが来てて、あでもいやチェーンもしてます。あチェーン巻いてました。巻いてた。チェーン払いですね。ほら。除雪前だった。あいやもうバイバイになる。あそういうこと除雪入る。違う。たまに山形にやる。はいはい。あれでこれボトル開けたの？開いてます。あ、開いてんだ。まあ助けないですけどね。明日頑張って重く頑張ってください。どうしたどうしたお前。僕の除菌シートがミント配合案。すげえうまそうこれ。本当だ。うまそう。うまそう。締めラーメン楽しみだね。意外と4人で腹いっぱいになるねこれね。
そう待ってる時間がまたちょうど良い感じ。ちょうどいいからね。でまた空いてくるから食えっていう。また味がそういいですよね、うんしつこくないんで。レモンね色が入れたんで。バカみたいに思いますよ、この間。なんか上からも横からも下からも食客のだから外れたりするのが怖いな。あれなら大丈夫じゃないですか、固めたやつ。あれロゴスとレンターあいったら外れない。変わんねえじゃないこの野郎。誰よかったね。左の方が楽だよ。上がってくる。変わんない。足場が悪いよ。あ、そうか。疲れます。足ここだね、これ。これ乗ったんじゃん。誰ですか？